皆さんこんにちは。 RE の曽根です。この綺麗な自然を未来に残したいと思います。土に還る、自然に還るポリ乳酸で地球の温暖化抑制、脱炭素化に貢献したいと思います。会津から地球を守っていく活動を地道に続けていきます。どうぞよろしくお願いします。